ねえ、台風の風ってなんであんなに強いの？それはね、台風の真ん中の気圧がすっごく低いからなんだ。周りの空気がその低いところに一気に吸い込まれるように動くから強い風が生まれるんだよ。しかも地球が回ってるから空気がまっすぐ入れなくてぐるぐる回りながら近づくんだ。だから台風は渦巻きの形をしてるんだね。台風の真ん中、目の部分だけは静かに晴れてるって知ってた？じゃあどうして台風の目は静かなんだろう？次の動画で教えるね。